なるほど、見てる。まだダメだな。あれが
注意ください。まもなく通過いたします。2番線からご注意ください。まもなく通過いたします。黄色い線までお下がりください。まもなく通過です。体などを乗り出さないようお願いいたします。皆様ご協力お願いいたします。電車がまもなく通過